どうもー、日いずる国 TV のお時間です。今回は京都市が進める中国製の電動バス導入について、今後非常に不安を感じる話が入ってきました。早速その内容をご覧くださいませ。京阪バスは22日京都市内を走る路線で電気バス4台の運行を始めた。採用したのは中国の電気自動車 EV 大手 BYD の日本法人 BYD ジャパンの小型バス。 BYD は国内で50台以上の電気バスを販売済みで、価格面での圧倒的な強みを武器に攻勢をかける。大阪市では中国の高級自動車ブランドが出展し、 EV の発売を来年開始。 EV 分野での中国企業の存在感の高まりに専門家は警戒を強めている。京阪バスは JR 京都駅と京阪七条駅などを結ぶ路線ステーションループバスで、運行する4台すべてを電気バスに置き換える。同社によると、複数台で運行する1路線の全車両を電動化するのは国内で初めてという。充放電システムは関西電力が担い、効率的なエネルギーコストの管理を進めることで、さらに電気バスの導入を検討。現在約600台のバスを保有しており、鈴木和也社長は将来的には全て電気バスに置き換えることを目指したいと話している。電気バスは日野自動車など国内メーカーも手掛けているが、 BYD を採用した理由について、京阪バスは世界ブランドの信用力とコストを上げる。BYD ジャパンの龍学亮社長が、 BYD のバスは50以上の国と地域、300以上の都市で7万台が走っていると強調するように、世界的な実績がある。また導入したのは日本市場向けに開発された J6 という車両で約1950万円。国内メーカー製は7000万円程度とされており、大きな開きがある。京阪バス幹部は、選択肢は BYD しかないと言い切るほど条件の差がある。評論家の江崎道夫氏は、EV 分野における中国の攻勢は非常に厄介な問題だ。日本の民間企業は、製品の導入はコストで判断せざるを得ないとした上で、中国企業が非常に安い価格で製品を供給できる背景について、中国政府からの多額の補助金を受けた上でダンピング輸出をしている実態があるとも指摘されると話すとの内容です。もし大惨事が起こったら一体どうするつもりなんでしょうか。 BYD の日本法人 BYD ジャパンは2019年3月量産型電気自動車EV である小型バス J6 の予約受付を開始したと発表しました。2020年春から納車を行う計画で、2024年までの5年間で1000台の販売を目指すとした BYD ジャパンは、その後上野動物園内の移動用や、プロ野球日本ハムファイターズが北広島市で建設中の新球場にも納車を進めるなど、着々と日本国内でのシェアを伸ばしています。ですが、バスという大型の自動車を動かすバッテリーは大容量なものが使用される関係上、どうしても心配になるのが、中国で1万件以上起きている出荷事故のようなことが日本でも起きないかということになるのではないでしょうか。確かに充放電システムという機関の装置は関西電力が供給するとはいえ、車体内にある大容量の電池は EV 車の出荷事故の大きな原因となってきました。直近の例を見ても、中国の福建省に本社を置く中国の EV 自動車のベンチャー企業である雲路新能源汽車は、2021年8月12日自社の電動 SUV バイ3が発火事故を起こしたと発表しました。原因は調査中とのことですが、路上に駐車したパイさんが炎上する様子を収めた動画がインターネット上で広まってしまったことで、
事態収拾のために発表を行ったものと思われます。さらに、翌日の8月13日には、河北省で、超常汽車の小型電気自動車のオーラ R1 が、充電ステーションで充電中に発火する動画が、インターネット上にアップされ、大きな話題になりました。オーラ R1 は、3年前、2018年の12月に販売を開始し、1月から7月の販売台数はおよそ2万台という、中国では人気の電気自動車です。2018年における超常汽車の自動車全体の販売台数は100万台を超え、SUV、ハバルシリーズは9年連続で中国 SUV 市場の販売台数トップを維持するなど、中国を代表する自動車メーカーと言えます。そのような大手メーカーの車種ですが、このような出荷事故を平気で起こすことを考えても、やはり中国製の EV 車種が出荷事故を起こすのでは、という心配は、最もなものであるように思います。また、2021年2月には、お隣の国韓国でも走行していたヒュンダイ自動車の電気バスから、出火する事故が発生しており、走行中の電気バスから、突然火の手が上がったとのことです。韓国で出火事故を起こした電気バスは、ヒュンダイ自動車製の2019年式エレクシティで、エレクシティは、車体のルーフ側にバッテリーを搭載していますが、このバッテリーは、LG エネルギーソリューションによって製造されたものでした。海上自衛隊は、新型の潜水艦に GS 弱さ製のバッテリーを導入しましたが、もし、これが、中間のバッテリーの信頼性では、とてもではないですが怖くて搭載などできません。同様に、日本を走る公共交通機関であるバスに、こうした日本製ではないバッテリー搭載の車種が走ることに、一抹の恐怖を覚えるのは私だけではないはずです。こうしたことは、近年中国国内で多発している EV 車の出荷事故による印象が大きく関係しているかと思いますが、この中国の惨状を予言するかのような記事が、2018年9月に中国の雑誌財経に発表されています。際立つ EV イコール電気自動車の信用危機と題するこの記事は、文章の冒頭から2016年には、中国の新エネルギー車産業は急ピッチの成長を遂げ始めたが、2018年に至ってはその事情に変化が起きつつあると述べ、消費者の EV の安全性に対する信頼と動力電池企業の利潤獲得能力への信頼がいずれも減少していることを示しています。根拠として2018年時点で多くの EV の自然発火事故が発生し、これらのほとんどの事故が EV 電池の問題だと紹介し、電池技術者の談話として電池の自然発火が起きるとしたら、最も可能性がある問題はバッテリーのセル内部素材の純度が足りず異物が多すぎることに原因があると指摘しています。製造・生産過程で異物がセルの内部に混入すると、充電の途中で異物が隔離膜を突き破り、それにより電池の局部ショートが起こり自然発火します。そして各社が今後よりエネルギー密度の高い電池を生産していけば、高密度の電池ほど異物に対する許容度は小さくなる点と合わせて考えても、より火災事故は発生するだろうとこの技術者は話しており、まさしくより長距離を走れるよう高純度化を進めた中国製バッテリーが出荷事故を多発させている2021年の現状を見事に予言しているのです。もちろん電池の自然発火の原因は全て電池生産業者にあるわけではなく、電池モジュールや電池のセルを組み立てるだけの技術基準に到達しておらず、問題が起きやすくなっている点も問題視しています。また、中国メーカーには、電池作成の手順書などのマニュアルがなく、とある炎上事件の原因としては、生産の際に、作業員が、ネジを固く締めなかったため、充電の途中に、
電池が膨張を起こしたことが原因であるなど、ネジを締めるという当たり前の工程がありえないような理由で抜け落ちている点は、良くも悪くも生真面目で、規範通りにことを進めることが得意な日本人としては驚きです。記事では、こうした点を指摘し、厳格な技術手順がないままでは、今後も高い事故発生率が続くであろうとまとめられています。また、別の記事によると、とある中国の自動車メーカーの EV には水冷却システムがなく、今後も水冷却システムの導入も考慮していないと知って、その EV メーカーからの買い付けを断った企業もあったとのことです。いくらコストを減らすためとはいえ、最も大事な水冷却システムもつけないような EV は、高い温度で電池がショートする可能性が高く、言うまでもないことですが、水冷却は絶対に省略してはいけないシステムなのです。そのようなことが横行している中国製 EV 車が多く国内に入ってきている現状を生み出しているものこそ、記事にもある通り、中国政府の補助金に支えられた異常なほどの低価格、コストメリットにあることは明白です。残念ながら、日本で EV 車を導入している各社も営利団体である以上、コストメリットがある点を重視することを非難できませんし、今後も安価な中国製 EV 車が様々な分野に参入してくる可能性は高いと言えるでしょう。そうした時に中国政府に価格メリットという武器を与えられている中国企業と、そういった後ろ盾を持たない日本企業が対等な条件で争えるよう、国内の法整備や税制の優遇措置などを進め、国内でも推されている日本の EV 事業が世界に売って出れるように、政府一丸となった対応が必要ですね。では、今回の最後もネット上の声をご覧くださいませ。どのようなプロセスで中国製を選定したのだろう。チャイナの高級自動車という表現がしっくりこない。本場中華の火力で激しく燃えると思う。以前いた某アフリカの国で中国製のバスが数百台供給され街をかっ歩していた。日本車好き同国人がまだも見ててごらん。数ヶ月後にはほとんど見かけなくなるよと予言していて、その通りになった。安かろう悪かろう。安物買いの銭を失い。乗せられる方の身になってほしいわ。まあ、京都には行かんけど。これからは、バスの車種を確認した上で乗らなきゃダメなのか。佐川急便さんも中華 EV 車投入してますけど、位置情報とか取られまくってそうで、マジで怖いっすね。チャイナ武漢より、そっちが気になります。以上、非常に不謹慎ですが、通勤時に、そんな絶叫アトラクションはいりません。